実戦局面風で王手を見つけるということです。ちょっと実戦風の局面を準備してみたんですが、自分の駒、相手の駒がねちょっとこう混ざってあるので王手を見つけるのも難しいかもしれません。この局面実は王手のかけ方6通りあります。その中で前回前々回と学んだ、すぐにねただで取られない王手を見つけてほしいと思います。ではまず王手を探してみましょう。持ち駒に金があるのでこの持ち駒を使った王手を考えてみましょう。ここに2二金や3一金そして4二金と入れます。ただどれも打った瞬間この、王で取られてしまいそうですね。ですのでちょっとタダで取られてしまう王手になってしまうので金を使うのはなさそうです。では次に持ち駒の銀を使った王手を考えてみましょう。銀はこちらですかね。これで王手がかけられますね。ただこちらも飛車や玉で取られてしまいそうなのでこの王手もちょっと、タダで取られてしまいます。あとはこう自分の駒を探してみるとこの5-5の地点に馬がいます。これをトントンっていくと王手になりますね。金も手に入るのですが、王様でね、取られて角を取られてしまうので、これもタダで取られない王手にはなっていません。さあ他に自分の駒はありますか？この竜がここにいますね。さあこれでこの竜でこう進んで王手をかけてみましょう。さあこれはこの竜すぐに取られることはないですね。王様はここに効いていませんので、ですのでタダで取られない王手はこの局面では5二竜と取る王手でした。それでは次に考えてみようのコーナーです。それでは考えてみようのコーナーです。さあこんな風な実戦風の局面を作ってみました。この中でまずは王手をしてもらいたいんですが、今回はタダで取られない王手を探してもらいたいと思います。それでは考えてみましょう。はい、こちらまず王手を見つけてもらいたいんですが、王手は11通りあります。まずは持ち駒を使った王手を考えてみましょう。金を使った王手なんですが、そうですね、7三金、9二金、9三金と3通りあります。ただどれも、ね、王手をした瞬間に取られてしまいそうなので金を使ったタダで取られない王手というのはちょっとできない感じですね。次に歩なんですが、ここはね王手にならないので歩での王手もなさそうです。そして次この銀ですね。銀の王手は7一銀、7三銀、そして9三銀と3通りあります。さあこちらとこちらはどちらもね玉で取られたり桂馬でね取られる、ここだと香車でも取られてしまうのでタダで取られない王手にはなっていません。さあこの7一銀はどうでしょうか。これも玉で取られてしまいそうなんですが、この竜で、ね、竜が遠くから引いているので取っても取れるということでこの銀には紐がついているのでタダで取られない王手になっています。1つ目はこの7一銀でした。さあ次に盤上にある駒で王手をするのを見つけていきましょう。この竜で王手をする方法ですね。こちらは7一竜や8一竜という王手の方法があるのですが、どれもねこの、王で取られてしまうので竜でするタダで取られない王手というのはちょっとできません。さあ次にこの桂馬ですね。
桂馬、こちらにまず飛んでみましょう。こちらもね王手になっているんですが、香車でね取られてしまうので、これはちょっと跳ねることはできません。さあこちらに跳ねてみましょうか。さあこちらはこの桂馬すぐに取られないですね。何か効いている相手の駒はないので、7四桂もただで取られない王手になっています。2つ目はこの7四桂でした。さあ他に盤上にある駒で王手をする方法見つけられましたか？9×9 の盤面なので広くいろんなところを見つけるんですが、ここに角がいました、ね、6八角、これが4六角とここに移動すると、ね、角の斜めの利きで王手になっています。この4六角もただで取られない王手になっていますね。ということで今回のこの局面のただで取られない王手の仕方は7一銀と7四桂ですね。そして4六角の3つの方法でした。今回はただで取られない王手ということで3日間やってきたんですが、実戦風になると相手の駒と自分の駒が入り乱れているのでね、難しいかと思いますが、頑張って見つけてみてください。